そのメス犬は寒さの中で震えていました。彼女の鋭い嗅覚には耐えがたい悪臭。それでも犬は何日もそこで過ごしていました。生きるためにはそうするしかなかったのです。けれど寒さも匂いも辛く、彼女はもう限界でした。メス犬がいたのはゴミ捨て場だったのです。その犬を保護したのはセントルイスの動物保護団体。何日もゴミ捨て場でゴミを漁っている犬を心配した人が保護団体に連絡してくれたのです。その通報がなければ一体どうなってしまったことでしょう。彼女は寒さに震えていました。ミズーリ州の冬は寒さがとても厳しく、気温が氷点下になることもしばしばあります。おまけに犬はとても痩せていました。もうずいぶん長いこと十分な栄養をとれていなかったのでしょう。寒さから身を守るための脂肪を蓄えることもできず、ただ震えることしかできなかったのです。警戒してなかなか保護できないかもしれない。保護団体のスタッフはゴミ捨て場に駆けつけながらそう考えていました。野良犬の保護はいつも緊張を伴います。彼らはみんないろいろな経験をし、それぞれ性格も違います。人間を恐れなかなか近づかせてくれないことも多々ありました。けれどいざメス犬と対面してみると、心配は杞憂に終わりました。このメス犬は本当に野良生活が限界だったようです。スタッフが優しく声をかけながら食べ物を差し出すと、自分から近づいてきたのです。しかも彼女は尻尾を振り、自ら車に乗り込みました。食べ物と温かい場所を心から望んでいたのです。ようやく厳しい環境から脱出できたことを悟ったメス犬、そのことにほっとしたのでしょう。スタッフの膝の上に横たわり、うとうとし始めます。こんな風に安心して眠りについたのは久しぶりだったに違いありません。その後、犬にはリトルトーズという名前が付けられました。人を恐れないだけでなく、触れ合うことが大好きなリトルトーズ。保護施設でもとても人懐っこく、みんなを笑顔に変えました。施設にいたのはたった1日半でしたが、その間にスタッフみんなが彼女のファンになってしまったのです。愛らしいリトルトーズは今仮里親さんの家で過ごしています。仮里親さんに対しても出会ってすぐに抱きついて愛情を示しました。もちろんリトルトーズも仮里親さんからたくさんの愛を注いでもらっています。人間が大好きで誰からも愛されるリトルトーズ。新しい家族が見つかれば幸せになれることは間違いありません。辛い状況を乗り越えて明るく笑顔で過ごすリトルトーズ、彼女の幸せを誰もがみんな願っています。ご視聴いただきありがとうございました。評価とコメントをお待ちしています。